代表的な幸せを感じる3つのホルモンがあるわけです。人間のホルモン的に全然幸せじゃないんですよ。これが本来的に仕事で豊かになっていくということの順番なんですよ。はい、こんにちは、島田貴則です。今日もキャリアトークやっていきましょう。今日のテーマは仕事で豊かになるとはです。これについて話していきましょう。仕事で豊かになるとはこれについてなんですが、そもそもたくさんのセミナーをこれまでやらせていただいて、だいたい7000名近いですかね。そしてキャリアコーチングというサービスを通じて本当にたくさんの人のキャリア相談に乗らせていただいてます。たくさんのアンケートをいただいてますし、実際に直接たくさんの声を聞いてます。という中で共通してある言葉が、仕事で幸せになっていきたい、豊かになっていきたい、幸福をつかみたい、自分にとっての豊かさ、幸せを追求したい、仕事でそれができたら最高、こういう話をしてくださいます。ほとんどの人がこれです。あなたもそうかもしれないです。昔の自分もそうで、今もまだまだ追求したいです。自分にとっての豊かさとは。という中で豊かさを追求したいって言ってるんですけど、では豊かさとはって何ですか。人それぞれじゃないですかって思うかもしれないですね。そう、確かに人それぞれなんですよ。ただ人間は動物と同じで原理原則があります。本能があり、欲求があり、ホルモンの動きがあり、様々な機能を持ってます。 iPhone の機能があるように、カメラの機能があるように、ライトの機能があるように、人間にも機能があります。備わっている原理原則があります。であるならば、その原理原則にのっとって人類人間共通してある豊かさとは、この正体を掴んだ方が取れ高が高いです。この正体を掴んだ方が手っ取り早く豊かさに近づけます。多くの人はこのファジーでふわふわした掴めるようで掴めないものを正体も分からず追おうとしてるんで、これをはっきりさせて行きたい方向の輪郭を明確に持っていきましょう。豊かさの正体を掴む。だからこそ豊かさに近づける。多くの人から豊かさという言葉を聞くからこそ、今一度この正体をはっきりと掴んでいく、そんな背景でこの話をさせていただければと思います。では行きましょう。今日の話は2つの構成から成り立ってます。1つは幸せの三段重理論。これは最近流行っている心理学的な、幸せは3つあって、それはホルモンの動きだよという話です。そして2つ目、ウォントゥー、個別欲求に根ざした仕事にフォーカスする。これは認知科学的な無意識の欲求であり、苦なく夢中で仕事が輝く、そしてそれは時間を忘れてしまうぐらい夢中になってしまう、そんな素晴らしい夢中の現世、これにフォーカスする。これが2つ目です。以上のこの2つをもって今日の話を展開していきます。では1つ目、幸せの三段重理論。前提話した通り、人間にはそもそも原理原則があって、幸せという感覚をつかむ、これも原理原則的にどういうものなのかというものがあります。代表的な幸せを感じる3つのホルモンがあるわけです。これはあなたもそう、僕もそう、同じように備わっています。これを満たしていくということが幸福ということです。幸せということです。じゃあその3つのホルモンって何なのか。1つ目がセロトニン、これは健康のホルモン。2つ目がオキシトシン、これはつながりや愛情のホルモン。3つ目はドーパミン、これは快楽、報酬のホルモン。一つ一つ話していきましょう。1個目はセロトニン、これはもう文字通り健康のホルモン。適度な運動、バランスのいい食事、朝例えば散歩をして太陽の光を浴びて適度にバランスの取れた PFC のバランスもそうですし、ビタミンのバランスもそうですし、それによって体のメカニズム的にちゃんと出てくるものがセロトニンです。朝騙されたと思って太陽を浴びてみてください。それだけでなぜか前向きな気持ちになっていきます。これがセロトニン。そして次がオキシトシン、これは人とのつながりとか関係性のホルモンです。人間は共同体感覚っていうものがあって、これは動物にもあるんですけど、例えば海の中でマンタっていう生き物いるじゃないですか。この大きなマンタの下に小さなサメがいて、サメがマンタの下のこう苔を食べてるとか、これ違う種と種が関わり合って生存本能を維持してたりしますね。例えばミツバチがいろんな花を点々としながら自分の巣と自分の食事のために蜜を吸う。足に花粉がつくじゃないですか。その花粉がついた状態でいろんな花に行くと受粉しますね。花はこのようにして種を繁栄させる。でも蜂は花の蜜を吸うことで蜂の種を繁栄させる。人間も漏れずに、そもそも人科という動物なので共同体感覚っていうのがあるんですよ。無意識的に本能でつながろうとする、これがオキシトシンの作用なんですが、愛情を持って育てられているとか、今のこのコミュニティの中で自分の存在意義があるとか、良好な人間関係を築けているとか、こういったものがオキシトシン。そしてドーパミン、これは分かりやすいですね。高い車買った、高い時計買った、 MVP 取った、年収が上がった、何か分かりやすい結果とか手にできる成果報酬みたいなものですね。これが手に入った瞬間一時的に高まっていくの、ドーパミン。バーン。これが3つ目の快楽的な幸せ。大事なのはこれを下から順番に満たしていくっていうことなんです。現代人の多くはドーパミンドーパミンドーパミンです。
朝起きてすぐ仕事、そして成果成果成果、 MVP 取るぞ、1位取るぞ、そして成果主義でバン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 行くっていう人もいるかもしれないですけど、成果主義じゃない人も何かしらの、まあ、年収を追ってるとか、自分のポジションを追ってるとか、役割を追ってるとか、これすべてドーパミンです。役割を追ってるっていうのは役職を上げに行くぞとかですね、これもドーパミンです。そんな中でバチバチ社内でやり合ってたり、同期と比較し競争してたりとかしてますね。現代人の多くはこういう感じが多いと思います。手を取り合って何かやるというよりも、オキシトシン、人とのつながりよりも、そして朝ちゃんと散歩をしたり適度な運動をして適切なバランスの取れた朝ごはんを食べるとか、そうじゃなくてもう立ったが済ませられる菓子パンを食べてコーヒーかけ込んで、このオキシトシン、セロトニン壊滅した状態でドーパミンドーパミンドーパミン、人間的に幸せじゃないんです。これ人間のホルモン的に全然幸せじゃないんですよ。だから動物という人化的には下から順にちゃんと満たしていく。多くの人は下2つがすっぽり抜けたままドーパミンドーパミンドーパミン、実はこの状態がまずいんです。なぜまずいのか、それが下の図です。これどういうことかというと、ドーパミンはですね、限界効用が低減していく、そういう話があります。これ何なのか、限界効用っていうのは追加1個あたりの満足値です。これビールに例えて話します。1杯目のビール乾杯、くわうまい、1杯目のビールってめちゃくちゃ美味しいじゃないですか。じゃあ10杯目に行きましょうか。1杯目の満足感と10杯目飲んだ時のその追加1個あたりの満足感、どっちが満足ですか？1杯目が一番満足なんです。うわうまい、というの限界っていう表現をしたりしますね。ミクロ経済学です。これ限界効用、効用ってのは満足感、この追加1個あたりの効用が低減ってのは徐々に下がっていく。ドーパミンはこういう作用があります。これ現実社会で例えると、最初の昇進はめっちゃ嬉しかった、うわー頑張った3年目でリーダーだ、次のマネージャー昇進はまあまあ嬉しかった、次の部長昇進、その先の昇進、昇進追加1個あたりの昇進の満足度って下がっていきます。また違う例出すと、例えば年収とかも分かりやすいです。300万だった人が一気に追加300万上がって600万だった。この300万はうわ倍だ、300万から600万の追加300万、この300万すげえいい、この300万の満足度はこんな感じです。じゃあその人ももともとは300万ぐらい新卒でも頑張って3000万になってきた、で3000万の状態から次3300万になった、3000万の時からの追加の300万と300万の時のそこからの追加300万、どっちの追加分が満足度高そうですか？最初の300万、これが現実世界に起きてます。ドーパミンは快楽系のホルモンで、それで幸せを感じるもの、何かしらの結果や報酬を得るものなんですよ。高い車もそう、高い時計もそう。多くの社長が金を稼ぎまくった、稼いで稼いで稼いで稼いだ追加あたりの満足度は最初は良かったのにどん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 下がっていく。そして代わりに時計を買う、車を買う、最初は良かったけどもう何台も買い替えてもう次買う車で満足は全然できない。こういう形でドーパミンは下がっていくわけです。限界効用低減、まさにこの図のようにビールの例えはまさにそうですね。ドーパミンはこの状態なんです。じゃあそれを前提にさっきの話に戻ると、現代人はオキシトシン、セロトニン度外視してドーパミンドーパミンドーパミンで動いてるんです。という中でドーパミンだけ追うとどうなるか、徐々に徐々に徐々にドーパミンから得られる快楽はこんなに小さくなってきます。これがドーパミン中毒であり、お酒やタバコやそういったものと同じような類であり、それを手にしないと満足はできないんだけど、また手にしようとした時の追加1個分はそんなにないんだけど、でもないよりはマシだからもっともっと続けて手に取りたいんだけど、でもそれ以外満たされるものはわからないからまたそこに行くんだけど、でも次追加1個分あたりの満足度はそんなになくて、何なんだこれ、これが燃え尽き症候群なんです。だから何が重要なのかっていうと、ドーパミンと違ってオキシトシン、セロトニンは限界効用が低減しないです。追加すればするだけ満たされ続けるっていう素晴らしいものなんですよ。追加すればするだけ満たされ続ける、下がらない、ただただ同じレベル感でずーっと幸せというものが高さを変えず続く、これがセロトニン、オキシトシンなんです。めちゃくちゃ重要ですよね。でも現代人は下2つすっぽり抜けて、これは怖いんですよ。だから多くの人は燃え尽きていく。例えば社会人が3年4年やって一周回ってある程度成果を出したという人って結構いると思うんですけど、そこでパンと糸切れて、なんでこんな頑張ってんだっけみたいな感じですね。それはもちろんやりたいことがわからないっていう話もそうなんですけど、頑張って成果を出しても、頑張って役職が上がってっても、頑張って年収が上がってっても、もうなぜか次頑張ろうとしてもどうせこういう感じだろうな、なんとなくいろんなものが見えてきちゃって限界行為を低減してるってことなんで、なんだからなんです。だからこそセロトニン、オキシトシンを満たしていく、めちゃくちゃ重要。その中でも仕事で豊かになる、このために必要なのがオキシトシン。
これはさっき言ったように人とのつながり、共同体感覚としての幸せホルモンです。人とのつながり、愛もそうですし人間関係もそうです。ここに書いてあるんですけど、人とのつながりや人にありがとうと言ってもらえる、何か相手にやってあげる、自分も何か相手にしてもらう、このやりとりです。オキシトシンがめちゃくちゃ重要なんです。さっきも話しましたけど、オキシトシンってじゃあ何なのか。これは人と人のつながり、共同体感覚ですね。何なのかっていうと、愛でつながってるっていうこともそうですし、何かをしてあげた、何かをしてもらったっていうこともそうですし、何かっていうと人の役に立つ、何かやってあげる、困ったらしてもらう、してあげる、これ何ですか。そう、人の役に立つ仕事なんですよ。誰かに貢献してる、誰かの役に立ってる、誰かとつながっている、誰かの役に立っている、そして感謝されている。自分自身も困ったら誰かに何かをしてもらっている。そんな動物として無意識的に共同体感覚を作ってしまって、動物は群れを作ったりして、群れの中で役割を持っていきますからね。そしてそれは本能として刻まれているものなんで、人化である動物なんで我々も漏れずに無意識的に群れを作ろうとしたり、繋がろうとしたり、その中で何かの役割を持とうとして、自分がその群れの中でどんな役割を果たせるかっていうことを思って一つの集合体を作ろうとするんで、その繋がりを無意識的に手にしようとします。それを手にできた時に出てくるのがオキシトシンという幸せホルモン。現代社会でいうと人の役に立つ、そう、仕事なんですよ。仕事で豊かになるってことは、人の役に立つっていう感覚をどこまで高められるかが、動物的に人化という我々の動物的に満たしたいと思う幸せホルモンで、豊かさとは人の役に立つということの追求であり、ドーパミンは低減していく、仕事の成果や役職や年収や高いものやそういったものを追い求める、それは幸せは下がっていくんですけど、人間的に最も満たされ続け、仕事の中で満たされるものは、そう、人の役に立つ、つながりがある、誰かに貢献しているというオキシトシンを満たし続ける。結果何なのかっていうと、仕事の中で人の役に立てるという貢献度合いを高めるっていうことが、仕事で豊かになるってことなんです。仕事の豊かさとは、この三角形のバランスをもちろんセロトニンから順番通り追っていきながら、適度な食事、適度な運動をし、いい一日を送れる、そんな体制を作りながら、ドーパミンをまず追うんではなく、人の役に立つということの自分の貢献実感と人の役に立てるというレベル感を上げに行き、役に立ったということを大きくしていくということが豊かになっていくという感情が出てくるということなんです。うわーいいなー、その対価として年収が上がっていく、その対価として役職が上がっていくというドーパミン的な快楽が次に来る。これが本来的に仕事で豊かになっていくということの順番なんですよ。多くの人は上から行ってミスってます。そして燃え尽き症候群、不完全燃焼、なんだかな、なんでこんなに満たされないんだろう。さあ、これが幸せの三段重理論でした。これを踏まえ、二つ目、ウォント、個別欲求に根ざした仕事にフォーカスする。これが何なのかですね。これはですね、一つ目の話から繋がってきます。そう、仕事において人の役に立つということを満たし続け、価値貢献を広げれば広がるだけオキシトシンが満たされてきます。人との繋がり、人間関係の構築、チームの中での自分の立ち位置、こういった話ですね。では、その仕事の追求はオキシトシンを満たすっていう話なんですが、どんな仕事を追求するとよりいいのかっていうのが二つ目なんです。それが個別欲求に根ざした仕事の追求。これは他の動画でもあります。人間の原理原則に基づいた真なる自己分析とは、これから見える本当の意味での自分がやりたいこと。そして別の動画でも、それを具体的にどう出すかっていう完全実践の動画もあります。それであなたのものが見えてくるんですけど、それがウォントという。三大欲求と同じぐらい同等に強く出てきてしまうものなので、皆さんお腹が空いたら、まあ3日4日我慢できてももうさすがにやばいですよね。三大欲求と同等レベルで出てくるので、例えばお腹が空いたという食欲、これも三大欲求の一つですね。お腹が空いたな、よし1週間我慢しよう、どうなると思いますか。もうめちゃくちゃやばいですよね。生命の危機ですよね。生命の危機を感じてしまう、それと同等レベルで、その動作行動を満たさないと気持ち悪いっていう欲求があります。これは動作行動、動きなんで、僕の例で言うと組み合わせて違うものを作る、壊して新しくするとかですね、こういったものを小さい頃からずっとやってて、今も変わらずずっとやってます。そういった動作行動を満たせる業務内容の仕事は何なのか、それをマッチングさせることがテンションなんです。これは人間の原理原則にのっとった、最も無意識で体が動く、最もパフォーマンスが高い、最も人の役に立てる領域なんです。ぜひさっきここに出した動画を、この動画の後で見てください。それが何なのか、なぜそんなことが言えるのか、こんな話があるんで、どうしてもやってるだけで満たされる。仮にお金をいただかなくても、仮に成果が出なかったとしても、その業務内容がウォントゥーと一致してる、ウォントゥーという無意識の動作行動と一致してるんであれば、ただただ幸せなんです。これがウォントゥー、個別欲求に根ざした仕事にフォーカスするです。
この2つの話のおまとめです。まず幸せの三段重理論、この中で仕事を豊かにする、この観点で最も重要なのはオキシトシンでした。これは人化である動物の本能であり、どうしても満たしたくなる。そしてこれは限界行為を低減しません。満たされ続けます。これを現代人の我々は何でやってるか、仕事でやってます。人とのつながり、人にどう価値貢献しているか、役に立っているか、どう自分が困ったら役に立っていただけるかということの関係性、人のつながりのホルモンを起きてほしい。だからこそ仕事でどう人の役に立つかということを追求することが仕事で豊かになるってことなんです。好きなことを仕事にとか、やりたいことをやりたいだけとか、そういう話じゃないんですよ。人の役に立てる自分になり続けるっていうことが豊かになるってことです。これが動物である人化として満たさなきゃいけないものなんで、多くの人はここを勘違いしてます。そしてですね、人の役に立つがオキシトシンを最大化させる。じゃあ何で役に立つか、そう、自分が最も輝く仕事を手にする。これは抽象的な輝くとかそういう概念ではなく、無意識的にそれを満たさないとどうしようもなくなっちゃうぐらい強烈に出てくる欲求っていうのがあって、それを満たすっていうことが人間的に満たされてるっていう原理原則にのっとった、その仕事を手にするっていうことなんです。これはロジックなんですよ。そんな仕事で人の役に立つということを最大化させる、この2つの理論の掛け算が仕事で豊かになる。はい、ここまでが仕事で豊かになるとはという話でした。ぜひですね、こういったテーマを扱いながらキャリアトークやっていきたいと思ってます。今後もぜひこういったものを続けていくので、コメント欄でこういったテーマを扱ってほしいみたいなものがあれば、どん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 コメントいただきたいですし、この動画がいいなと思った方はぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。泣いて喜びます。ではですね、島田隆典のキャリアトーク、これで終わります。また次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。